調がいいご協力ください。皆さん、ご協力ください。皆さん、インターネットを技術を知ってください。そのことが分かるって言ったんです。世界はみんな避難してます。日本だけでそれをもう避難してんの。現実は知らないで。よろしくお願いいたします。習近平のご協力よろしくお願いします。皇居に勤労奉仕というものに行ってまいりました。4日間白鸚着を着てボランティアですが、大乗様の皇居をご奉仕いたしました。これはとても自分にとって誇らしい4日間だったんです。そして、草むしりをし、ちょっと休憩して休んでいたら、皇居の中を見学する中国人のご一行が私の